私の弟が大学時代に体験した話です。弟が大学2年の夏休み前、友人の和也がうまなバイトを見つけてきたそうです。バイト内容は崖の上から眺める海が美しいことで有名な観光名所で、自殺が多いことから監視員をするというものです。8月からの1ヶ月間で住み込み3食付きで、人数は何人でもよく50万円。ただし仕事期間を全て終了しなければ報酬は支払われない条件だったそうです。和也と弟は25万ずつ山分けしようと2人で引き受けることにしました。初日、観光協会の方に連れられ仕事の詳しい説明がありました。崖の上には展望台とちょっとした広場があり、広場には平屋の管理事務所がありました。管理事務所に入ると床に跳ね上げ式ドアというのでしょうか。床にドアがあり、ドアを開けると階段があり、階段を降りると8畳ほどの休憩室がありました。ここで寝泊まりするそうです。畳の部屋でテレビ、冷蔵庫、電気コンロなど生活用品は揃っていましたが、電話だけは観光協会に通じる内線だけだったそうです。管理事務所にある電話はゼロ発信で外線も使えました。部屋にはドアがあり、2畳ほどの廊下に続いていて、廊下のドアを開けると階段があり、階段の下は海でした。つまり崖の下は海水が流れ込む洞窟になっていて、その上から崖をくり抜いた形で建物がある状態です。午前9時から午後5時までは観光協会の方が管理事務所にいるので、その間は睡眠をとるなり出かけたりと自由な時間で、それ以外の時間が勤務時間だそうです。勤務時間といってもほとんど部屋で待機している状態で、歩いて10分程度のところに観光協会事務所があり、シーズン中の観光協会事務所は24時間体制でした。旅館、ホテルから観光協会の方へ匂わす宿泊客がいる、夜になっても戻ってこない人がいるなどの連絡があったときは内線で連絡があり、管理事務所で監視体制に入るそうですが、ない場合はほとんど部屋でやりたい放題。観光協会の方もビールや海産物の差し入れを持ってきてくれたり、退屈だろうとビデオを設置してくれて、交代の時には新しいエロビデオを置いていってくれる。雰囲気抜群なところを除けばこんなにうまな仕事はないと、和也と2人でお祭りだったそうです。3日ほど過ぎた頃、初の内線電話があり、20代後半ぐらいの女性が言ってる可能性があるとのこと。和也と2人で見回ると、展望台にあるベンチにそれらしき女性が座っていて、説得して事務所に連れて行き、観光協会に連絡すると車の迎えが来て、女性は連れて行かれました。和也と弟は初仕事で人の命を救ったと部屋で盛り上がっていると、ドアの外からコツンコツンという音がしてきました。音はずっと続いていましたが、流木かゴミが流れ着いて階段にぶつかっているのだろうと気にもせず、翌日の交代になりました。報告で音がしていたことを告げると、観光協会の方が、今年もシーズンが来たか。そう言うと2人を連れて階段を降りていったのです。ゴツンゴツンという音が階段に響いています。何か黒い塊のようなものが波に揺られて階段にぶつかり、その音となっています。水死体でした。すぐに警察が来て引き上げられた死体は魚に食い荒らされて、ほとんど白骨状態で、頭蓋骨部分が階段に当たり不気味な音を立てていたのです。8月に入ると潮の流れが変わり、洞窟内に死体が流れ着くそうです。潮の流れが変わっているシーズン中に飛び込めばすぐに洞窟に流れ着くそうですが、シーズン以外に飛び込むと死体は沖に流され、潮の流れが変わるまで死体は戻ってきません。流れが変わると危険なので、洞窟内からの死体撤収作業ができないため上から行う。つまりこの作業のために崖をくり抜いて洞窟に続くような形で建物があったわけです。観光客が多いシーズンでもあり、死体が上がったとなると大変な騒ぎにもなるため、秘密の作業所、明暗室でもあったのです。休憩室と階段の間にある2畳ほどの廊下に死体を引き上げ安置し、観光客がいなくなる時間になると死体を運び出すそうです。自殺志願者を監視する仕事は建前でした。本当の仕事は流れ着いた死体を監視することだったのです。死体はほとんど
夜中に流れ着きます。発見したらすぐに観光協会に連絡し、警察が来て夜中のうちに引き上げられるようにする。2人は死体引き上げ作業や運び出す作業には関わらないものの、観光客が来る時間帯に発見されれば2人が寝泊まりする隣に死体が安置されるわけです。1ヶ月で50万なんてうますぎると思った。給料はなしになるけれど、まだ始めて3日だし、今なら帰って地元で別のバイトを探せる。そう思ったものの、怖さより50万の方が魅力的だった2人は、自由時間は近づかない。できるだけ上の管理事務所で過ごす。それで乗り切ろうとしたのが間違いでした。交代時間になり、2人は休憩室へ行かず管理事務所で過ごしていましたが、2時間おきに留着していないか見に行かなくてはなりません。死体が流れ着くこともなく平穏に3日ほど過ぎた時です。その夜も休憩室へは行かず管理事務所で過ごしていました。和也が、あの女、自殺志願者じゃないか。展望台のライトの下に T シャツとジーンズという服装の若い女性が立っていました。和也と共に懐中電灯を持って事務所を出ると、女性は海を背にして帰っていく姿が見えたので、管理事務所に引き返しました。戻るといきなり下の休憩室に続く跳ね上げ式ドアからどんどんと叩くような音が聞こえたそうです。驚いて腰が抜けそうになったそうですが、休憩室のドアが開いていて風が吹き込んでいる風圧じゃないか。和也の言うことに一理あると2人で行ってみたそうです。やはり和也の言う通り、ドアが開いていてそこから風が吹き込んでいました。ドアを閉めようとドアから開花を覗くと白っぽいものが流れ着いていました。来たよ。すぐに連絡すると10分もしないうちに警察が来て死体を引き上げました。 T シャツにジーンズ、服装からして先ほどの女性だと直感しました。けれども髪の長さから多分女性だと判別するものの、衣服の中身はブクブクに膨れ上がり原型をとどめていなかったそうです。和也が我に返って言ったそうです。俺、確かにドアを閉めて缶抜きもかけたんだよ。恐怖はそれだけでは収まりませんでした。2人は次の日から交代に入ったと同時に開花へ行き、ドアをしっかりと閉め缶抜きをかけて一目散に管理事務所に戻る。これが日課になりました。エロビデオで酒盛りだったのが恐怖の時間に変わったのです。どんどんと跳ね上げ式ドアから音がする。ドアが開いている死体が流れ着いている。音がしない日はドアも閉まっていて死体は流れ着かない。どんどんと音がする日は女性の死体。ガツンガツンと音がする日は男性の死体。2人は食欲もなくなり、不眠症にもなり、勤務時間以外はほとんどぼーっとして街中にある公園で過ごすようになり、2週間も過ぎると限界が来てついに辞める決心をしました。もうあの管理事務所には行けない。2人で観光協会に泣きつくと100万にするから続けられないかと説得されたそうですが、この時は100万より恐怖の方が勝ったようでガンとして断ったそうです。本当は無報酬なのですが、交通費と10万ずついただいたそうです。げっそり痩せて青ざめた顔をして帰ってきた弟を見た時、びっくりして何があったのか問い詰めましたが、ずっと沈黙を守ったままでした。それから社会人になった今でも和也とは親友同士で、和也はよく我が家へ遊びに来ます。3年ほど前、和也が我が家の鍋パーティーに来た時、弟と共に重い口を割り話してくれた話です。和也によると何かの怖い話系の本に同じような話が掲載されていたそうです。ご存知の方いらっしゃいますか？